まあ、あざをつけられることもなかったな。不意をつかれたんです。ためらうことなく汚い手を使う敵がとどめを刺しに戻ってきたとしよう。いかにして身を守る。そやつの目に砂を浴びせ鼻を折ります。それからめった打ちにしてやりましょう。それは誇りのない安き勝利だ。武士たる者、敵が卑劣であろうとそやつの道理を聞き入れず己の義を貫け。忘れてはならぬぞ。はい、叔父上。ではわしの防御を崩せ。酒井陣が優悪武士だと示してみよう。攻撃で防御を崩し素早く打ち込め。やめよ降参だ。加減しましたね。しておらん。太刀であったらわしは死んでおった。嘘です。お前に嘘をつくものか。よし、次はわしの攻めを防いでみる。手心を期するでないぞ。防御の構えだ。よく防いだな。よし、防御の構えに隙はないぞ。疲れた。休みませんか。まだ終わってはおらんぞ。